こうあるべき、期待に応えなきゃ、そんな思いに縛られて、心が息苦しくなることはありませんか。周りの目を気にするあまり、自分の気持ちがわからなくなってしまうこともあるでしょう。仏教には、無我という考えがあります。それは、他人の評価や役割にとらわれた自分から、一歩離れて見つめる心です。人の期待に行き過ぎると、自分のペースを見失ってしまうのです。誰かのために頑張ることは大切です。でも、すべてを満たそうとしなくていいのです。これでいいと小さく区切りをつけるだけで、心にゆとりが戻ってきます。他人の期待から離れても、あなたの価値は変わりません。ありのままの自分を大切にすることが、他人にも自分にも優しく生きる第一歩なのです。